ギューンと持ってきました。はい。割と強いですね。いいバイト。なんかもう数よりもその一匹の質ですよね。かっこいいこと言っちゃえば質ですよね。一匹、まあ散々投げて一日一匹でもそれが太くて、まあちょっと長ければもう満足っていう。やっぱり自分でやりたい釣りってあるじゃないですか。投げたいルアーとかで自分であえて制限しちゃって、その中で跳ねてるようなそういう釣りがやっぱ面白いですね。メインはもうベイトタックですね。まあ、スピニングは、まあ、最近ちょこちょこは持ってるんですけど、なるべくだったらあまり使わず、まだこういうのも簡単に食ってくれよっていうリグは使わず、まあ、逆に、ある程度サイズがないと食えないかなっていう大きめのルアーですよね。やっぱりスピニングじゃないと取れない魚も原にいるんですよ。こういうノーシンカーとかそういうものを細いラインで操ってあげないと食わない。で、その中にもちょっとこういう大きくて太いのもたまに混ざるんですよ。そっちもありなんですが、大半の方がやっぱりそっちの釣りに行っちゃうと思うんで、そうするとね、ライバル多いじゃないですか。プレッシャーもかかるじゃないですか。そしたらそうじゃない魚、例えばまあフナ食べてるとかザリガニ食べてるとか、そっち系ちょっとこうまあ一匹食べて結構満足できるようなサイズの餌を食べてるバスを、釣りたいなと。もうカバークランキング用ですよね。まあ自分が主にこういうところで使いたいっていうのは、みんながジグやテキサス打ち込むとこあるじゃないですか。こうごちゃごちゃってしてるなと。その中にあえてこれぶち込んで、ジグとかだと割とこう縦の動き、上下の動きじゃないですか。でそうじゃなくて、まあそこを横の動きでこう泳がして通してきちゃうっていう。まあで、そのブッシュ、障害物に当たるとやっぱりイレギュラーなアクションするんで、まあ本当巻いてるだけで十分魚誘ってくれるんで、カバーとか絡めると魚も多分安心して食べてくれるんですよね。よくもうこういうハイプレッシャーなところでもオープンウォーターで釣るよりもやっぱりカバーとか、まあ例えば岸際ですよね、プラスカバーって言ったらもう入れれば食べるっていう魚は結構多いと思うんですよ。でそれがちょっと沖側に離れてると食べにくいとかそういう、まあ、気がするん で実際カバーに絡めた方がよく釣れてるんですよね。自分の頭の中ではカバーの中に潜んでて、そのカバーをこう餌がかすめた瞬間にドーンって出てくるっていう、待ち伏せしてるようなバスだったらいけると思ってるんですけどね。まずはキャストが決まらないとどうにもならないんで、まあ、このサイズのルアーになるとやっぱりある程度硬い竿じゃないといけないかなってみんな思うんですけど、硬すぎちゃうとやっぱりコントロールつけれないし飛距離も出ないんですよ。まあ、理想はもうレギュラーテーパーでティップはある程度、まあ、入ってくれる、まあ、ちょい投げしてもルアーが飛ぶような、硬すぎちゃいけないっていう。でもバットにはパワーがないと、カバーの中でかけたら、ね、もうトリプルフックなんで、カバーでかけたらもうすぐ引きずり出さないといけないんで、バットにはパワーがある。そういうタックルでないと、まあ不安ですよね。マイティストロークですね。1610M マイティストロークは、ちょっとこのルアー使うのにハマってる竿ですね。まあでも巻物全般、あとジグテキサスも全然いけちゃうんで、よく言うバーサタイルな竿ですよね。スピードはやっぱり
ですね、自分の場合はハイギアだとちょっとこうある程度ちょっと早めに巻いちゃうと重い感じがあるじゃないですか。まあそういう感じがあるとちょっと疲れるかなってのもあるんで、あえて 6.2:1 ラインは本当表層水面とか水面直下で使うんだったらナイロン使ってるんですけど、でも今日みたいにちょっと潜らしたりとかしたいって時はやっぱりフロロ、今日14ポンドなんですけど、まあ前はよく20ポンドぐらいまで使ってたんですが、そこまで今のラインって強いんでそこまで上げなくてももう14ポンドでもカバーに入ってたバス、まあ、40センチ超えてても簡単に上がってくるし、まあ50かけてもまだ14ポンドあれば安心かなと。食いましたけど、これも抜きますよ、抜いちゃいますよ。しかもあ上が危ねえ、あお腹空いてそうな。よいしょ、はい、マイティストローク、レギュラーテーパー、やっぱりティップが入ってくれるんでノリもいいし、キャストもアキュラシーもすごい上がりますね。あの無理に踏んなくてもウェイト、ルアーのウェイトを乗せて投げることできるんで、いいバイト。どうかな、がっつりいってるね。よし、おお。おいでおいで。もういもういもう。よっしゃ。あ。おお、危ない危ない。はい、川島行き。やっぱ風。風あって波立ってるとね、向こうからもこっちからもバス見えないけど、あバス見えないけどバスからもこっちが見えないでしょうね。もうこう水深多分 3,40 センチですよ今のとこ。いい感じ。亀山は最近細かい浮き草あれが増えちゃって、でどうしてもその浮き草からストーンって沈んじゃって水中に落ちちゃうと食わないバスっているんですよ。でその浮き草に絡めて、まあ浮き草がだからカバーですよね、浮き草浮いてますよね。でもうここがカバーなんですよ、水面が。でそこに沿ってこう来るものなんで、まあバスもボーンって追い詰めて食べやすいし割と安心して食べてくれる。でそこから落ちてしまうと見切られちゃうっていう、見切られやすいですけど草とかに絡んでるとなんだろうって感じで多分見に来て行ける食べちゃうんでしょうけどね。フロッグは結構カメマ、釣れてますよ。竹やぶから竹がこうバーって水面にかぶさってるところとか、そういうところも、まあ、水中に落とし込まずそういうところを這わせてるっていう。でもまあスナグレス性能高いんでやっぱりカバーに絡めながら、172H ラッシュバーン、これもキャストしやすいんですよ。まあヘビーアクションなんでガチガチかなって思うんですけど、割と先はこう何ですかね、曲がってくれるんで、でルアーやっぱりルアーのウェイトを乗せて投げれる。でバットはもちろん
強いんですよね。すごいしっかりしてるんで、まあ、フロークなんかでガツンと合わせてもバットでちゃんとかかるという感じですね。リールはスコーピオン DC で、このリールはラインごとにこの、まあ、切り替えですよね、ついてるんで、で本当驚いたのが、あのキャストをするときにもう完全にサミングなしで投げてバッと親指離して、で、まあ、着水の時だけ指添えてあげればもう絶対バックラッシュしないんで、 PE にはバックラッシュしないリールがやっぱりいいですよね。ありがたいですよね、うん、フッキングパワー必要じゃないですか、フロッグって。やっぱりダイレクトに力が、伸びがないんでダイレクトに力が加わるっていうところですよね。56ポンドあるんで、まあそうそう切れないんで安心して使えますね。トップ好きなんですよね。バスがやっぱりルアーに襲いかかるシーンっていうのを見たいんで、ポップはやっぱり基本的には表層に魚っ気がある時、まあ、ボイルしてるのが見えたり、あとボイルしてなくても表層でこうベイトがパーって散ったり、エビがたまにこうピンピンって表層を飛んだりした時にはもう迷わずポッパーを、やっぱりスプラッシュ上げるルアーを使いたいですね、そういう時は。グレーハウンドですね、 164ml レギュラーテーパーで、やっぱりルアーのウェイトを乗せて投げれる竿なんですよ。だからこう力まなくても、まあ、多少軽いルアーでも曲がってくれるんで、その反発でピュッて飛んでくれるっていう、うん、そういう感じですね。長さ的にも手返しよく、うん、使える竿ですね。トップからあと巻物までハードルアー全般いける竿ですね。ちょっと軽いルアーも投げやすいリールですよね、うん、アルデバランの MG7 ですね。小技効かせて、あの、まあ、オーバーハングの下とか、あの際とかちょい投げとかって片手でこう投げるじゃないですか。 155g しかないと思うんで疲れないですよね、うん、もちろん巻き心地もいいし、うん、ラインはナイロンです。ナイロンのこれ12ポンド。また1点でアクション。おー出た。これまた可愛いですね。抜きます。よいしょ。トップに出るのはやっぱりいいっすね。ポコン。64ml。クランキングとかトップとか。いい感じの竿。ちっちゃめのポッパー、まあ 5g しかないんですけど、やっぱり繊細なアクション、ほんと繊細なアクションをつけるってなるとスピニングの出番になってくるんで、まあ、どうしても1本この手のルアー、まあ、最近ワカサギ食べてるバスとかをちょっと相手にするにはこの手のルアー使うんで、やっぱり必要ですよね。ハードバイトスピンですね。これが267の ML ですね。それなりに長さあるんで、もちろん、まあ、キャストして飛距離稼げますし、あと、まあ、これ もうグロリアス全般言えることなんですけど、やっぱり曲がるんですよね。割とこうちょっと持つとシャキッとしてるんですけど、意外にティップはやっぱり曲がってくれるんで、軽いルアーもウエイトが乗って、これも飛距離はかなり出ます、うん、でやっぱり、まあ、バットは強いんで、だからこのロッドで、まあ、PE じゃないですか。これ実はあのこのプラグだけじゃなくてスモラバつけてこのままこのタックルでカバー打っちゃおうと、そういう方向でも使えるんですよ。だからもう、うん、まあそうですね、これも本当あれですね、自分の中ではバーサタイルなロッドですね。
リードはコンプレックスですね。試合4、まずトラブルゼロで、あとはやっぱ軽さですよね。軽いんで、もうスピニングっていうともう片手で扱うんで、やっぱり重いより軽い方が感度も上がるし、最高のリードですね。過ぎたかな。出た。おし。はい。引きますね。おお。がっつり食ってますね。よし、もういいかな。ほほほほほほ、突っ込む。よし、いいかな。よいしょ。おー、はい、ありがとう。はい、トップで。これも綺麗。食ってる感じ。ってのは出れば楽しいじゃないですか。多分ワーム、ね、脳進化とかピュッて投げてホール中に食ってきたりとか、あとトゥイッチして食ってきたりとかすると思うんですけど、やっぱりトップでドカンと出したいんで。対応しますね。まあ、バイブレーションは自分の中では魚食べてるバス、エビ食べてるバス全部に効くと思ってるんで、うん、で、まあ、手っ取り早くシャルフラットサーチできるのと、あと、まあ、縦ストなんかもこれで探っちゃったり、クランクベイト通したいところもこれで通しちゃう。で、やっぱりショートバイトって多いんですよ、とっても。で、クランクだとリップで弾いちゃって乗らないっていうのを、これリップレスなんでまだ乗りがいいかなと。はっきり言えるのが、濁りが入った方が、あのワカサギとかこういうちっちゃいものを食べてるバスには、まあ、こういう色あって効いてくるんですよ。もう毒リアな時はちょっと歯が立たないことが多いんですけど、まあ、濁り入っちゃえばこれでいけちゃいますね。カバードライブ 1610ML ですね。グラスコンポジットなんですけど、とにかくティップは柔らかいんですよ。だからこれすごい軽い、まあ、例えば4分の1オンスぐらいのクランクとかシャロークランクとか、まあ、軽いものからこれ 18g あるんですけど、まで全然あの適応してしまう竿ですね。で、特にこの竿はティップわざとちょっとだるめにしてあって、やっぱりちょい投げでも軽いルアーのウェイトも乗せて、投げるっていう。で、やっぱりこれもバットは強いんですよ。バット強いんで、でかい魚かかっても余裕で取り込めると。まあ、このやっぱりシマノ独自のスパイラル X、ハイパワー X、とにかくあれなんですよね、竿がぶれない、ねじれない。で、やっぱりキャストのアキュラシーも上がるんで、すごい自分のキャストが上手くなったような、まあ、錯覚っていうか、実際狙ったところにルアーが決まるんで、やっぱりこの竿はちょっと違いますね。普通の竿とは違う。アルテバランの MG、 これはロギアの方ですね。投げても巻いても問題なく、巻き心地はとにかく全ていいんで、どれ使っても正直いいかなっていうところですよね。やっぱり軽さも、ね、重いよりは軽い方が。ラインはフロロの、これは12ポンドを使っています。ベイトフィッシュですよね、が群れてるようなところで、短い移動距離でルアーが動く、よく動く、そういうものに反応するとき、まあ、よく言うリアクションですよね。そういうときにやっぱり強いんですよね。で、まあ、これも表層から、まあ、ある程度のレンジまでウエイトを使い分ければ、
上から下まで使えるんで、まあ、これもサーチベイト的なところもありますよね、うん、ストラクチャーもそうですしオープンウォーターも引いちゃいます、うん、あのこれもやっぱりワカサギ、さっき言った話じゃないですけど、あのワカサギをこう沖側でバスが食べてるんですけど、そういうシチュエーションでもこれ巻くとやっぱり濁りがそこそこあると反応いいんですよ、うん、あとは追い皮とかをね表層でこう横に折ってる時はこれを表層でこうバジングですよね、ブレードをパンパンってブレードで表層を叩きながら巻いてくるようなアクションでドーンと出たり、それもオープンウォーターが多いですよね、うん、これウルフギャングですね、 166M、これもやっぱりバーサタイルなロッドで巻物からジグ、テキサスまで全ていけちゃう、自分の中では8分の1オンスから、まあ、2分の1オンス以内までいけちゃう竿ですね、うん、これは意外と、まあ、張りがあるんですよ、この竿はシャキッとした感じなんですけど、でもやっぱりティップは入る、ジグテキサスで使った時にあのなんていうんですかね、バスが加えて違和感を与えない程度の、まあ、曲がり遊びはしっかり出してくれるんで、でもパワーすごいですよ、バットはもう曲がんないっていうぐらいパワーあるんで、まあ、もちろんカバーゲームでも使えますしね、うん、だからまあこうなんつうんだろう、乗り重視っていうよりも自分の中では掛け重視の竿ですね、もう掛ける竿ってイメージですね、ネタニウム MG ですね、もうぶっちゃけアルデバランでも OK です、もしこのロッドで8分の1オンスのジグ使うって言ったら、まあこれにシャロースプール、あの BFS スプール組んだリール使ったり、もしくはアルデバラン使ったりって感じですね。スモラバー、うん、出番は正直少ないです、見えてる時とか、あと明らかに重いものを嫌ってる時、もうふわーっとした感じの方が魚の反応がいい時、うん、ですね。マルチロールですね、 164L マルチロール、これはまあすごいっすよ、あの完全、まあこれスピニングのガイドついてたらそのままスピニングとしても使えるような、うん、竿ですよね。でこれもやっぱただ柔らかいだけじゃないんですよ、曲がるんだけど力があるんですね、筋肉ですよね、うん、まあこれ 2.5g しかないんですけどね、このルアーでも普通にキャストできちゃうっていう、まあほんと繊細でスピニングっぽく、うん、スピニングロッドっぽく扱える竿ですよね。このロッドに関してはこのワーム系ジグ系だけじゃなくて、あの巻物もやっちゃうんですよ、すんごい、うんと軽い、まあ、5g ぐらいのミノーとか、あとクランクとか、その辺も投げて巻いてできるんで、これもだからほんと軽量なルアーの俺はバーサタイルロッドだと思ってるんですけど、リールがこれもアルデバランの MG7 で、スプールがユメアの BFS スプールですよね。もうこのスプールに変えた途端、普通にあれですよ、この 2.5g のスモラバが普通のスタンダードルアーをこう投げてるのと同じフィーリングで投げれるんですよ。でしかも、まあ、ちょっと試したんですけど、あの 0.9g のスモラバに、まあ、このちっちゃいワームのトレーラーですよね、つけて、それが普通にピッチングできちゃうんですよ。このスプールに変えることによって浮かず、逆に浮くだろうって思って最初こうピッチングしたら思いっきり下にコンってバックラッシュみたいな、全然もう浮かないですよね。このロッドと、まあ、この、ね、リールスプールだからできるってことですよね。2.5g 頑張れ。
サバから出てたベイトフィネスですよ。大丈夫かな。よいしょ。あ、いらっしゃい。おい。いきなりパクパクって。カバーですか。カバーですね。カバー絡みですね。そこも薄ゴミの下に、まあ、テキサス薄ゴミの上に入れたら魚逃げるんですよ。多分こういうのを薄ゴミにちょんと落として、で薄ゴミ直下でシェイクするとパクって。エビ食ってましたね、ここの。あ、これは今エビ食ってました。あのこっち亀山ダムだとあんまりいないんですよ、このこういうテールのワームでカバー売ってる人は。で明らかに、まあ、自分の中では反応違うんですよ、あのエビっぽいワームとこのシャッドテールと。あえてそうですね、だから、まあ、さっきから言ってたカバーの中でも横の動きで適度にアピール、まあこれ本当そのままスイミングさせちゃってもいいんで、最後のピックアップまで誘い続けるじゃないですか。うん、そういうとこもありますよね。あと引き抵抗、テキサスって割とこう一箇所でジクジクっていうイメージあるけど、でも実際今亀山なんかベイトフィッシュ多いんで、オイカワだったりワカサギも多いんで、カバーの中に入ったこう魚っていうのを意識して、だから割とこういうシェイクじゃなくて、まあ、自分やってたのはリフト&フォールみたいな、こうピリピリって泳がして沈めてっていうんですけど、沈めてる時もテールがこう震えてるんで、それでも誘えてる部分ありますよね。正直あのやっぱりみんながそのエビ系のホグ系、ほとんどの人がそっち使ってると思うんですよ。あえて違う方向、それでね、同じ魚であってもこうもうなんていうんですかね、そのバグ系とかは見飽きちゃってる、ちょっとシェイプも違うし動きも違う、それで強いのかなと。だから他の人とちょっと違うことをっていう。これロッドはバンキッシュですね、169の MH、 ティップが入るんだけど、まあこう持ち重り感とかないんですけど、もう本当にこう持つとシャキッとしてるんですよ。でもうティップは入ってくる、でバットはやっぱり強いと。うん、もうキャスト、やっぱりテキサスなんかでもこうピッチングだけじゃなくてキャストも結構対応するんですけど、とにかくカバー用っていうとガチガチで曲がらない竿とかよくあるんですけど、そうするとキャストした時にやっぱりこれもあれですよね、ピン狙ってるのにそこにうまく投げれない、飛距離も出ないってなっちゃうんですけど、やっぱこの竿はそれがないんで、まあ、ティップがこれだけ入ってくれるんで、まあ、キャストアキュラシーもいいし、うん、あと魚かけてからも、まあ、余裕で40アップでも余裕で引っこ抜けるぐらいのパワーあるんで、まあ、うん、カバーゲームには最高の一本ですよね。そうショートバイトだとやっぱり硬すぎるとすぐ離してしまうっていうのが、まあ、ショートバイトの原因だと思うんですけど、あといきなりこうギューンと持っていくような、その時にもうやっぱり竿硬いとやっぱ離しますよね。うん、だからやっぱり適度にティップは入んないとダメですよね。ティップなんか細いんですけどトルクがすごいある感じなんですよね。だから単にこうトルクのある竿って今までこう竿先が軽くなっちゃったりとか、もう単純に重いっていう竿多かったんですけど、軽くてで、まあ、ティップ曲がるけどパワーがあるっていう、なんかおかしな感じですよね。今まで使ってきた普通の竿とも違う感覚があって、だからこそ今まで取れなかった魚も取れちゃう竿になってますね。フロロの16ですね。うん、やっぱり亀山ならではの、あの倒木流木越しのこうキャストアプローチってのがあるんで、もうその倒木の向こうでかけちゃうと、もう合わせて魚がこう出てきて、まあ
なんつうんですかね、その糸がその倒木越しにこう垂れてるんで、やっぱり摩擦で簡単にいってしまわないように、最低16、あ、まあ最低、そうですね、最低16ヘビーカバー攻めるには欲しいとこですね。チューブラリン、ちょっと取りに行かないと。ちょっと待ってね。よいしょ。あれ、あれまで引っかかってる。これ以上行けないか。よいしょ。40センチぐらいあるのかな。余裕で引っこ抜ける。ギューンって持ってきました。ギューンってバンキッシュですけど、余裕でまあ抜けちゃいますね。うん、まあやっぱりハイプレッシャーイコールなんかスモールワームとか、うん、ノーシンカーとか、なんかそういうイメージ強いじゃないですか。でもバスってね、ハイプレッシャーだとそのルアーしか食わないってことないんで、まあそのそんな中でもやっぱり自分で釣りたいルアー、例えばまあこういう、まあ、これも軽量のポッパーなんですけど、こういうハードルアーで、まあ、今までワームで釣ってたバスですねの中にもこういうハードルアー食べてくれるバスもいるんで、まああえてこういうルアーを使ってもらって、でそれで今までワームでしか釣ってないんだけどハードで釣れたって言ったら、また幅が広がるじゃないですか、釣りの幅が。だからそうやって楽しむ、そういう楽しみ方もありますよね。だから今まで自分が、まあ、あまり使わなかったルアーとか、そういうものをあえてこう、なんていうんですかね、集中してそっちを使って、でそこで釣果出れば、それはもう価値のある魚につながるんで、まあ、そういう釣りも楽しいですよっていう